わーむずいなー。待ってくださいね。ついてます、ついてます。そこついた？そこつきました。ちょっと前に立って。あ、ついてます、ついてます。まだついてる感触ある？はい、ポンポン叩いてますわ。あ、ついてます、ついてます。あ、バレてるっすね、多分これは。バレ。いや、ついてる。アジ、この音したらいいですか。このまま落としたらいい。アジっすね。ほんまに30から40ぐらいですね。このままボトムまで落として。ここ今釣れると思うけどな、そこ反応あるし。そこまで落として。いや、こうへんな。ちょっと巻いたらいいですよね。その方もう本当下から2、3メートル。あ、ガツンときた。おー、来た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 。合わせていいですか。いったね。よっしゃー。おーしゃ。よいしょー。お、結構出ますね。青やな。お、結構締めていいですかと。頼むで。もうビギナーズラックなんでね。楽しいこれ。縦釣り。なんか入った。入ってますね。青物っぽい。青物ですね。なんか叩いてる感じ。叩いてる感じするっすけど。で前であ、僕ナイフ持ってきたっすよ。締めましょう。前でバケツで締め出して。いいっすか、僕のタモを自分でやりましょうか。あ、いる。最初の時はやっぱ大事やね。カンパちゃん。あ、カンパ。お、いいサイズ。お、ええやん、ええサイズ。あ、お、でかいでかい。ありがとうございます。めちゃくちゃ太った。かなりでかいし。ありがとうございます。50ぐらいですね。ありがとうございます。すいません。お、すげえ。いかつ。めっちゃ嬉しいっすわ。これはええんだな。ありがとうございます。縦釣りこんなんなんや。うわ、めっちゃ太ってる。20mから40mか。あ、着きました。このまま落として。
着きました。不安っすね。でボトムはどうして。乗ったんす。あげますね。あ、乗りました。抜きますか。あっちゃんの多分これがな多いんさ。でも全然うまそうっすやん。それはそうっすけどね、そこ。450のちょい下にあるあれは反応っすか。ボトムのちょんちょんっすか。あれが来てる。来たな。バレた。取れたか。来てる。まだおるな。いや来てるわ。いやさっきちっちゃいですね。カンパチかな。20から40全面。もらいますわ。いきますわ。ありがとうございます。戻します。まだ反応あるっすね。間に合え。ジグ買いました。うわ、なんかあった気がした。うわ、なんか当たったっすわ。いや、まだ乗ってもまだおるっすね。来た。行きますね。いや、どうしようかな。パクもう食ってる感じはしますね。よいしょ。でかい。でっかいっすわ。僕のすぐ上がってくる。いや、でかないっすね。でかないっす。すいません。最初だけだ。最初だけですね。いつも多分僕も抜ける。全然っすわ。
いや全然です全然です。一緒っすね。あ、おお、ありがとうございます。ハマチ。ハマッチですね。おー、最高。はい、ありがとうございます。結構ええ方ちゃいます？そんなことないですか？にょー、30メー旗来てくれ。トル。これ旗やったらとんでもない。めちゃくちゃ暴れる旗ですね。よー、これが一番、今が一番楽しいですね。うん、どこ？目白っすか？ハマチのでかい版。あ、目白っすね。おー、目白かっこいい。青も入るかな？入るっすよね。よいしょ。おお、でかい。ああ、70ぐらいちゃいます？大きさが全然伝わらないですよ、これ。むずいですね。